あ、たっちゃんの王冠だよそれ。隠してんの？いいよそれたっちゃんのだから。どうにしてもいいんですけど、お花痛いよ。隠してんの？食べればいいでしょ。あやめてそういうの。たっちゃんひどい。たっちゃんまあ食べればいいでしょ。たっちゃんのだからいいんだけどさ。衝撃的。そういうのもやり方あんのね。あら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 。はい、しさちゃん。あれ、あんまもしないの？これ食べてみれば？はい、だっちゃん。おいっち。じゃあ、いちごちゃん。はい、どうぞ。いらないの？毎年そうね、あんた。はいはい。